私たちはアミンチュを応援しています。みんなでニュースを作ろうよ。不思議で楽しい滋賀県をいっぱい見つけるプリン。知ったかぶり、かつぶり顔になって、僕らが取材に行くよ。それが知ったかぶりかいつぶりニュース。この番組は個別指導学院フリーステップ改正教育セミナーディアライフの提供でお送りします。僕はアニツブリ、滋賀の面白ニュースをお届けする知ったかぶりかいつぶりニュースの時間だよ。僕らが取材に行くよ。今までこんなにたくさんのところを取材してきたよ。ゴールデンウィークの今日はこれまでの放送の中から面白かったニュースをピックアップして放送するね。それじゃあこの3本で行ってみよう。行き先ニュースびっくりやわへロボです。この辺りに不思議なバス停があります。途中なのに終点のバス停。なんやそれ。ロボ、また道に迷ったりしてない？はい、今回は大丈夫です。あそこです。へえ。お、せー。このバス停持ってます。え、ここは大津市伊香立途中町で、バス停の名前も途中なのでございます。片田駅発のバスの終点でもあります。なるほど、それで終点のバス停が途中なんだね。びっくりやわへー。知ったかぶりニュースファイルナンバー8、途中なのに終点のバス停。知ったかぶりかいつぶりのサイトに登録。歴史民族博物館といって古代の歴史を体感するときに。え、本当よかった。よかったもん。安心してトロロになるもん。トロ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 。やすし歴史民族博物館にはいろんな時代の貴重な品々が展示されておりますが、中でも日本で一番大きい銅鐸が展示されており、通称銅鐸博物館とも呼ばれております。お騒がせしました。それではさようなら。
ありがとう。バイバーイ。あ、ロボ、服、服、服返して。あ、いけない。知ったかぶれニュースファイル、ナンバー11。タイムスリップ気分が味わえる博物館。知ったかぶりかいつぶりのサイトに登録。にある仁王神社でございますな。ぴょんぴょん、あ、こちらです。うさぎだ。こちらにも、こちらにも神社のお堂の前にも。どうしてこんなにたくさんのうさぎがいるんですか？はい、当神社は妙神社と申しまして、ご神体が昔、出現なさったのが宇の年、宇の月、宇の国、宇の方よりご出現なさったという言われがございます。そこで真正面を向いたウサギ、真向きのウサギと申しますが、その真向きのウサギが神さんのお使いということで、いろんなところにウサギが施されておるわけでございます。本当にこんなに可愛い神社があったんだ。ぴょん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 、ロボジェーン。ええー。ひらもえ。知ったかぶりニュースファイルナンバー20、もえーなうさぎ神社。知ったかぶりかいつぶりのサイトに登録。 CM コーナーだもん。あ、さっき遊んでくれへん思ったら、プリン、塾行ってたんや。そう、個別指導のフリーステップよ。フリーステップは講師1人が生徒2人を指導するんよ。塾と家庭教師のええとこ取りなんよ。ほら見て、授業の終わりにはテストして、結果に応じた宿題が出るんよ。やったー、すごいな。あ、プリン、やっと出てきた。遊ぼう。遊ぶのは宿題が終わってからさ。じゃ、あら、わしもプリンステップ行く。お電話はフリーダイヤル 0120-59-1060。 まずは資料請求を。幼い日の帰り道はいつも父の背中、琵琶湖バレエも希望が丘もおんぶしてくれた。この番組は個別指導学院フリーステップ改正教育セミナーピアライフの提供でお送りしました。